毒親との新しい戦い方を教えます。解毒案内人木村優子です。今日の解毒メニューはこちら。毒親育ちはかなり遅れて大人になったくらいに反抗期がやってきます。その理由と対処法をお伝えします。私自身も今思い返すと10代の攻撃をね、毎日毎日受けている時もイライラしていましたが、大人になってからの方がイライラが爆発したり、後ろから殴ってやろうかっていうリアルな反抗心が芽生えたりということがね、大人になってやってきました。じゃあこれなぜか、先に結論です。毒親育ちは思春期に抑えまくったこの感情が大人になって爆発するから、これが答えになります。そのため、大人になってイライラが今マックスです、もう爆発しそうですっていう方、ぜひ最後まで見て対処法まで学んでいってください。それでは解毒スタート。そもそも基礎からいきましょう。なぜ反抗期は人間に起きるの？という理由です。実は人間反抗期というものが2回あります。1つ目はだいたい1歳から4歳くらいのイヤイヤ期っていうものです。そして2回目が一般的にもよく知られている思春期、中学生くらいですかね、この時です。このどちらも自我が芽生えるから反抗心という、その反抗する心がね、出てくるんですね。それまでは親のされるがまま、言われるまま、そうだよね、親が正しいもんねと、こう真っさらな状態で思っていたんですけども、自我が芽生えてくると、いや確かに親の言うことも正しいけど、でも私はこう思うんだよねという価値観の違いが出てきます。でもこの反抗の気持ちをうまく言葉に伝えて相手に言えないから、怒りでぶつける人、態度で示す人、ね、壁をバーンって殴っちゃう人、まあいろいろな形で表に出てきます。自立のための一歩なんですね。もちろん反抗期のこのレベルも人によって全然違います。だから私はね、言うほどなかったんですよねという方、だからといってこれ異常ではありません。ただ毒親育ちの場合で、私は全然反抗期がなかったんですっていう方、これは異常です。異常なんですね。なぜか、毒親育ちは反抗できない、自立できない子育てをされるからです。一般的に普通育ちというのは、親に反抗することで正しい対人関係というものを学ぶんですね。普通の親は、あーこれがあの有名な反抗期かと思いつつも、真に受けてね、対立することもあるんですけども、でもね、相手を理解しようとします。ちゃんと子供のことを考えてあげたりね、してくれるんですね。だから子供はそういう対応を見て学んでいくんです。あ、そっか、私はこのイライラを取ってバーンってぶつけてたけど、あ、違うんだな、じゃあこれどうやって伝えたらいいのかなっていう本音を伝える練習とか、言っていいこと悪いこと、この境界線の練習とか、あれちょっと待って、私と親の価値観全然違う、あ、でもこれ価値観違っていいんだというようにね、正しい対人関係をそこで学ぶんです。だから社会に出ても普通に生きていけるんですよ。でも私たち毒親育ちは反抗したくてもできない思春期を過ごします。ちょっとでも反抗するとどういう対応を取られましたか？さらに罰を与えられる人、全否定される人、逆に罪悪感を植え付けられる人、いろんな親がいますので、いろんな対応をされたと思います。でもそれをされると、私たちはこう学ぶんです。本音を出した、そうするとものすごく嫌な思いをした、あ、対人関係ってこういうものなんだ、ということは私は本音を出しちゃいけないんだな、というように、本音を出すことを自分で自分に禁止してしまうんです。心のブロックって聞いたことないですか？それがこれになります。これがね、毒親育ちの私たちが対人関係ズタボロになってしまった原因、原点になります。そうなるようにね、育てられちゃったんですね。なので対人関係下手ですっていう方、安心してください、あなたの責任ではありません、ということをまずは一旦理解してください。というように、わかるわかるというあなたにお知らせがあります。このチャンネルで無料オンラインコミュニティを作りました。その名も毒親撃退術というフェイスブックグループです。同じような悩みを持つ方と共感したいとか、毒親相談も受け付けておりますので、ぜひ入会お待ちしております。
では続きです。本音を押し殺すように育てられてしまったら大人になってどうなるか。その押し殺した本音が爆発する日が必ず来ます。これね、必ず来るんですよ。例えば分かりやすいもので例えると、皆さん1日お手洗いを我慢したらどうなりますか。ちょっとね、汚い話ですけども、限界を超えるともう自分の我慢を超えて勝手に出ちゃいますよね。それと同じなんです。本音もずっと我慢する、それを10年以上続ける、何年も続けると、いずれ必ずこれが爆発する日がやってきます。ただ大人になるとこれがね、ちょっと面倒くさいことになるんですね。反抗が親に向く人だけじゃないんです。例えば彼氏彼女にメンヘラとして向く人、後輩に嫌がらせとして爆発をぶつける人、マウントとして現れる人などいろいろいまして、これがね、めんどくさいんです。だって相手は何にも悪くないんですよ。何にも悪くないのに、幼少期に親にされた抑圧を大人になって全然関係ない人にこうやってぶつけている、ね、相手からしたら迷惑ですし、もうそれをやっている時点で自分自身加害者になってます。こんなことやってたらね、どんどん周りから人いなくなってしまいます。そこで対処法です。遅れて反抗期がやってきた、もうイライラする、爆発しそうだという方は、こういうふうに自分の感情を受け止めてください。私はずっと感情を我慢してきたけど、もうこの感情外に出してもいいという合図が来たんだねと受け取ってください。実はね、人ってものすごくて、自分で自分のことをね、すごくね、理解しているんです。例えばわさびとかね、からし、これ子供の頃って混ざって食べれないんですけども、なんか知らないうちに食べれるようになって、もうお寿司もわさびないとなんか物足りないんだよねっていう風になるじゃないですか。これは体が刺激物を食べても大丈夫な体に成長したよ、だから食べても大丈夫だよと合図を出して、それを無意識に受け取った、だから普通に食べれるようになったんです。これ感情も同じです。もう出してもいいよ、大丈夫だよという合図が来ているので、その合図にね、ちょっと従ってみてください。じゃあどう従うのか、これはね、2つあります。できる人なのであれば、自分の親に思いっきりもうぶちまけるほどに反抗してみるということです。もう一つは、いやでもそんなことできませんという方は、周りの人に本音、感情を最初はね、もうちょっとでいいから、ちょっとだけ周りに出してみるということをします。最初はね、怖いと思いますよ。もうずっと禁止してきたんだから、その禁止を解いて出してくださいと言われてすぐできる人っていうのは世の中に一人もいません。だから少しずつでいいです。ちょっとずつ出していってみてください。そうすると、そのイライラ、モヤモヤ、反抗心というものが少しずつなくなっていきます。このように、このチャンネルでは、毒親育ちの生きづらさをこうすると改善しますよというものをお伝えしております。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。思春期に反抗期がなくて、今遅れてやってきた、どうしていいかわかんないという画面の向こうの皆さん、痛いぶったそろそろ幸せになってもいいんじゃない。以上、解毒案内人木村優子でした。ありがとうございました。バイバイ。いた、机のバカっていう風に反抗してください。バイバイ